はい、どうも前回フラグ立てて、主の竹を作った R2 です。まあ普段の竹へ変えただけだけどね。まあ、報告することや重要なことがあるときは、この竹を使います。そういや R2、あんた裏でゆっくり茶番作って、みたいなって言ってなかったかしら？レイムさんそれ言わない約束でしたよね。あ、そうだったわ。ごめんなさいね。とりあえずレイムさんは、帰ってください。動画撮影してる最中なんですから。わかったわまた来るわ。まあ、色々ありましたが、ご視聴ありがとうございました。次回もぜひご覧ください。